はいどうもエンタのゲームインザボックス、引き続きデメントやっていきたいと思います。さあこっちしか道ないんかな。ほぼほぼこっちしか道ないね。一応 見るだけ見てみよう。なんもないね。おお、連戦アンチも行ってみるだけ行ってみてよかったよ。さあ行こう。どうした、ヒューイ。ヒューイ、だれるな。だれるなよ。まだ実況始まったばっかだから。だれちゃいかんや。行くよ。カモン。カモンってね。これまだ上がらすの。まだ上がるね。何があるんです、ここに。こういうね、奥まったところっていうのはデビリタスも最終決戦したの、そういうところだから。なんか怖いよね、そういうとこ。なんだこれ。お、月よ。月が出ていますね。やっぱりな。こういうボス戦的なやつやろうなと思ったけど、やっぱそうか。ヒカキボウと戦わなあかんのか。怖いわ。血の、肉の、女の、汚れた穴で男を受け入れて、ブヨブヨの肉の塊を、汚らしい穴から引き出すお嬢様、本当にお綺麗で、お綺麗で、お綺麗で。で、血の涙みたいなの出てんの。おい、ちょ待って、どうやって戦うねん。これなんやろな。やばいやばい、捕まった捕まった。これ押すんちゃうかな、やっぱ。逃げて。ちょっと待って、なんかアイテム持ってるでしょ。アンチモン、アンチモンパウダーを帯電させたもので投げつけて使用する。対象物に当たると粉が弾けて強力な放電現象を巻き起こす。
よし、これ投げつけてやろう。いけ、オッケー、今チャンス。押せ押せ押せって、やばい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 、パニック状態を直そう。ラベンダー、ああ普通にしばかれた何やってんのっていう感じ。周囲攻撃して、オッケー、ナイス、ガーガー、オッケーオッケー、あぶらあぶら、あー待つ、またやってる、ヒューイ早く、ヒューイ早く、ヒューイ何一緒に見てんの。あーちょっと待って、あ全然アンチモンパウダー的なやつ全然効かんかったやん。地面に置いて使用する、対象差が踏むと反応して大きな爆発を起こす。これ痛い痛い痛い置く位置が悪かったな、ちょっと中央ぐらいこの位置、この位置爆発せ、オッケー、爆発効いてへんがな、あんまり。もう一回爆発、もう一回爆発踏め踏め踏め、よし、オッケーオッケー、効いてる効いてる、なんでなんでパニックしてんのなんでフィオのパニックしてんの、今チャンスでしょ、押して押して、これ見逃しにある、これを押してって、押して押して、オッケー、1個目かな、角度的に見づらいんだよね、これすごい。オッケー、2個、やばい来てる、やばい、あーパニック状態になった、これどうしようもないねな、アイテム使われへんね。ちょ、ヒューイ助けて、ヒューイ、ヒューイ助けて、ヒューイなんかして、オッケーオッケー、ナイス、ヒューイ、ヒューイ戦え、ヒューイ戦えって、ちょっと待って、じゃあアイテム、とりあえずラベンダーを取ってですね、これ何やったっけ、パニック値が少しだけ回復、これは効果がわからんのか、これはアンチモンパウダーより強力、マグネシア石を行こう、2個、3個、4個、オッケー今チャンス今まで使ってなかった、そういうね、石を使っていってね一個ずつ一個ずつ当てていくっていういい戦法ですよ、うん、頭脳戦ですよね、ああいうのね、いいよいいよ、ここでどうだ、ここにダニエラを誘い込んだらいいんじゃないの、ダニエラさん来なさい、ここに、オッケー来たやろ、おお割れた、危ない、刺さる、逃げて、ヒューイ助けろ、ヒューイ助けろ、あれを
ダニラさん死んだあかんて。ダニラさん死んだあかんて。誰やねん殺したん、まあ。ヒューイが何か、ちゃうわ。ダメだわ。何でもないように起き上がってくる。何か他の方法は、弱点はないのかしら。もう襲ってくることはなくなったけど、こんな終わり方って。ほんとやわ。ダニエラさん死んだあかんって。マルスの鍵。マルス。ガラス片に差し貫かれて、床に縫い止められてる。まさかこんなことになるなんて。うわあ、ショックやわ。俺のダニエラさんがショックすぎる。ちょっと3日3晩寝込ましてください。え、火星を意味するオスのマーク、うん、鉄製の鍵。鍵どっかあったっけな。ショックやわ。私のダニエラさんが。ダニエラショックやわ。エンタのゲームインザボックス史上に残そう。ダニエラショックね。うん。だからダニエラショック前とダニエラショック後でセーブを開けておきましたからね、今。はい。重要な分岐点。ダニエラショック前、ダニエラショック後。
よし、行くよヒューイ。もう忘れよう、ダニエさんのことは。行きなさい。怖い怖い。ちゃんと踏まないと。ヒューイ早いわ。ヒューイ行くの早いわ、本当に。下に行くとどこ行くの？これは最初のとこに戻るのか。これはどこや。あー、この鍵か。あー、ここが行けるようになるんか。まだ行ってないとことかあったんじゃないかな。これどこ？怖いんですけど、こう行った方がいいの？ここにも布か。どうしてみんな隠されてるのかしら。誰よ。シュールすぎるやろこの絵。すいませんね、ちょっと今高度な映像をお見せしちゃいましたね。ちょっと次元が高すぎるわそれは。ちょっとこの映像に関してのちょっと説明ができないね、 YouTube では。ちょっと言えないわ、僕の口からは。今あれ何をやっていた図なのかっていうのはね、言えない。ここなんすかこれ。ここ何、なんかある。取れない。いや、じゃ隠れんでいいって、隠れんでいいって。何から逃げんの、もうダニエラさんいないの。ほら思い出させないで。ダニエラさんいなくなったこと思い出させないでください。ベリー上級館知らねえな、この辺行きたいな。あ、鍵。じゃあ行けないんか。じゃあ行けないね。お蹴りくださいみたいなこと言ってんのかな。うわっ、ありがとうございますみたいな。はい、ノーコメント。はい、もう行きましょう、もう行きましょう。はい、何事もなかったかのように行きましょう。これもね、編集点を作るっていうね、技術を覚えましょうよ。じゃあ、マルスの鍵を使って、行きましょうか。閉じてね。はい。あ、隠れれんのこんなとこ。隠れてんのあれは。あ、まあいいや。はい、まだ隠れる場所があるってことは、また誰かに追いかけ回されるってことですねこれ。何あれ、なんか動いてない？これ何、これ何、これ何、これ、え？何これ、あれやばいな、あれめっちゃ声出すし。ちょっと穴の中入ってみよう。あー、これに繋がるんか。
じゃあいろいろ見つけたから、あ、マグネイト石、いろいろ見つけたからやる？やってく？おお、緑来た、おお、緑来た、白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 、ゴールド作りたいな、ゴールド、白、赤、メダリオン、あんだけいいもん使ってメダリオンしか作れへんの？赤作りたい、赤、オッケー来た、赤ビンゴみたいになってるよ、おお、マグネシア石、アンチモンパブだ、マグナイスか、あ、なんか見てなかった、もういいや、もういいやもういいや、はいはい、また今度ね、作るタイミングあったら作ろう。これ今どこにおんの？まだベリー城旧館におるんか。ちょっと今の敵怖いな。何してんの？はい、ごめんなさい、つって。怖いわ、あれ、何？なんかもう、人畜無害感が怖いわ。お、もうムービー来てもうた。何あれ。ミス・フィオナ。お嬢様。さあ、私と参りましょう。嫌です。私をもう返してください。帰るも何も、この城はフィオナ様の。お嬢様、この城にいたくはないと？ない、あれ拳銃？大いなるアゾートを受けながら、傲慢な、早っ、なんと変わらんものか、早っ、字幕急に早っ、逃げなあかん、何何、ちょっと待って、メモ、今度はあの人まで城にいろと言うけど、逃げないでいたらいつか殺されちゃう。閉めなあかんかったやつやん。危な、お前間違えた、危ない危ない危ない、逃げて、何ここ、なんか取った、なんか取ったけどよく見えなかった。おー、逃げて、命中率は低いみたいな。エイム力的に言えば俺と一緒ぐらいや。危ない。命中率ひどすぎるやろ、あいつ。やばいやばい、来てる来てる。危ない。ね、銃に撃たれるときはこうやってね、こうやって逃げないと。なんやねん、あいつ、ほんま。ずっとお祈りしとるかな。ヒューイ、どっか行っちゃったな。もう走り疲れましたよ。鏡あるよ、ここ。鏡関係ないんかい。もう、あいつ走んの早いから距離を詰められてるよ。
走んの早えな。もうだいぶ疲れてるわ。まだ逃げて、まだ逃げて、引き続き逃げて。来てる？まだ来てる？やばいなあ、あいつやばいわ。やばいやつや、あいつは本当に。逃げなきゃ逃げなきゃ。逃げた？とりあえず逃げた。セーブポイントないかな。とりあえずセーブだけして終わりたいんだけど。ヒュー生きてない。あ、来てる来てる。よし。なこれ、通路の真ん中に天秤？どうしてこんな場所に。ヒューイこっち、ヒューイこっち、こっち、セーブポイントこっち側や。なんかある。泣き石。まっすぐやな。鍵か。じゃあこっちじゃないわ。ごめんなさいね、ヒューイさん。あちこち泳がしちゃって。こっちかな？2階に上がったから、2階では、まっすぐ。何この、この部屋何、開けることができないわ。そうか、開けるんか。はいはい。何この腐敗した、 I am girls and child、 この腐敗した世界に落とされたやな。わかる人おるかな、結構わかる人おるかな。古めかしい実験道、実験器具が並んでいる。これは何？暖炉の奥から風を感じる。どこに繋がってるのかしら。ノートに何か走り書きされている。あの忌々しいヌメ、分解の器の中で生成していたプリママテリアをどこかに持ち去ったらしい。プリママテリア第一原質。あー、物質って意味ですね。マテリアって聞いたことあるな。不安定な状態から多くの時間をかけようやく個体を成したというのに。だがもはや取り戻す必要もあるまい。エリクシルの錬成に不可欠な素材ではあるが、あれに比べればエリクシルなど無価値なものだ。アゾト、ああ、たまらなく愛おしい。一刻も早くこの手に。犬って、ひょっとしてヒューイのことかしら。何？持ち去ったって、どこか庭にでも埋めて隠しちゃったのかな？意外といたずら好きなのね。ヒューイか。これは？分解の器。大いなる作業の第一歩は原初的混沌の中より踏み出さん。プリマテリアを携え抽出と至る道を進め、正しき道行きはやがてエリクシルに至る。道行きの途にあたって、途にあって知識の成果が灰に帰すること、帰するとも、今一度ここに立ち去れ、立ち戻れ。灰は混沌に、帰し、
騎士で合ってんのかなこれ。混沌より現実は譲る。大いなる作業の第一歩は常にここより始まると知れ。なになに、分解の器。どんな装置かよくわからないけど、部屋が腐りかけてるのと何か関係があるのかしら。これ腐りかけてんのか。この床も腐りかけてるわ。あまり上に乗らない方がいいかも。ヒュイ来い。腐ってる床を、腐ってる床を一緒に壊そうぜ。ヒュイ来ない。ヒュイ来なさいって。ヒュイ来い。Come on. 来なさいってヒュイここ避けてるな、あえて。ここ行きなさいって。ここ来れないの。行けねっつってんだろって言われてるかもしれない。おめえ行けねっつってんだろって口悪いね。グッドボーイ。口悪いけどグッドボーイ。ちょっとこの辺の仕掛けわからんな。ちょっとセーブしたいんだけど。うるせえっつってんのお前。お前うるせえっつってんのもう。ちょっとヒューイ吠えてるからここら辺リカルドいそうやな。怖いけどね。ちょっとセーブだけしたいんだよね。行こう行こう。セーブポイントまで行こう。走り切れ走り切れ。オッケー。はい、ということで今回はここまでにしておきます。今度はね、リカルドに追われる身になってしまいました。そして全員に共通するのがアゾートという言葉をね、ずっと言ってるっていうのがね、その謎が一つ残っております。では引き続き次回はね、この続きからやっていきますので、次回もお楽しみください。エンタのゲームインザボックス。デメント実況、ご視聴ありがとうございました。